はい、ということで、映ってた。待機画面ね、気づかないこと多いわ。ということで、生配信の皆さんも、アーカイブの方も、よろしくお願いします。今回の企画は、チェーンソーマン第9話、京都より同時視聴会です。お願いします。よいしょ。じゃあね、もうチェーンソーマンを見てきて9話になりましたけれども、今からね、Amazon プライムの方でね、同時視聴していこうかなと思っております。ちょっとイヤホンの電源をもう一回つけよう。よし。じゃあその前にね、ちょっと、あう。まあいいか。見ていこうかなと思います。共有もできてるね。OK。はい。大丈夫かな、音声とかは。オッケーオッケーオッケー。じゃあ今のうちね、いいねとか打っていただけたらめちゃくちゃ嬉しいですね。最近ちょっとチャンネル登録が気づいたらね、2、3人増えてるってことが多いので、すごく感謝しております。ありがとうございます。よいしょ。よし。で、昨日はですね、黒田くんの方が水と乾パンと当選品しか食べてはいけない当選品生活がね、和牛をね、ゲットしてね、4000円オーバーでね、ゴールしたということでおめでたい日だったんですけれども、まあ、この勢いでね、ちょっといろいろと頑張っていきたいなと思います。うん。OK。じゃあ、やろうかな。うん。やっぱちょっと共有しとこうかな。うん。ごめんね。OK。じゃあ、少々お待ちください。ちょっと、あれかな。高いかもな。ここからしといたらいいかな。OK。はい、ということで、前回のね、チェーンソーマン第8話がですね、なんと、銃声というタイトルでですね、デビルハンターの公安の人たちがね、一気にコロコロされていくと。強録されていくという展開で、もう完全に牧間さんの脳天なんて、額のところに穴が開いてて、もうアウト目だったんでね、どうなるかといったところでございますよね、本当に。うん。非常に気になるところでございまして、ね、ちょっと一瞬外れます。ちょっと見ていきたいなとは思ってるんですけれども、よいしょ。もう少しだけ待とうかな。ごめんね。OK。ちょっと待ってね。OK。はい、オッケー。今日はね、特にね、普通にチェーンソーマン見てたら、もう全くわからないような、まあ、裏設定というか、そういう話もね、していけたらなと思っております。そこら辺はね、ちょっとアニメ、4000時間見てる人間なんでね、そこら辺の解説はね、できるかなと思います。はい、ということで、見ていこうかな。再生ボタン押そうかな。よいしょ。OK。じゃあ視聴してくれてる方もいらっしゃるね。ありがとうございます。では、カウンターを出したいと思います。少々お待ちくださいね。ちょっとバタバタしてて。OK。じゃあ、カウント、タイマー、押したいと、あ、そうだ。イヤホンね。思います。カウント、スタート、再生、ポチ。はい、チェーンソーマン第9話でございます。ちょっと待ってね。OK。姫野が倒れてます。そうなんです。そのサムライソード、これヘルボーイのね、キャラクターからオマージュ来てるサムライソード。アキクを守るために姫野先輩が全てを、投げ出してもいい。全部を捧げるから守ってって言って、幽霊の
わあ、左腕がなくなりました。姫野先輩。幽霊の悪魔と契約したんですけど、その幽霊の悪魔さえも一撃でね、蛇の悪魔に丸呑みされて終わりましたんで、何の意味もなかったと、姫野先輩の。っていう状態で、うわあ、チェンソーマン酷だなっていうのを一気に見せつけたような回でございます。かあ、姫野先輩の最後。鼻血も口からも血だらだらです。はあ、死なないでね、泣いてほしいから私が死んだ時って。はい、そんな全てかけた幽霊の悪魔を蛇の悪魔で丸呑みされました。沢渡さんからね。あ、ちなみに今からね、洋画のオマージュをいっぱい詰め込んだオープニング流れると思うんですけども、それの解説をね、していきます。その映画タイトルだけバンバン言ってきますね。このオープニングチャレンジもね、毎回の恒例となっております。いやー。あ、腕が浮きましたよ。おー、ナイス。最後の力でね、幽霊の悪魔。まあ、浮いてるってことはそういうことですからね。で、デンジのチェーンソーを引っ張りましたと。そこで復活。さあ、姫野先輩犠牲になってデンジが立ち上がりました。うん。やったれ、デンジ。ただ僕、このサムライソードも好きなんですけどね。ちょっとデンジさん切れてますね。ああ、また刃渡り2億センチが流れてますよ、これ。マキシマムザホルモンの。おお、笑いながら、ベロベロベロ出ながら、チェーンソーマン戦っております。はい、オープニングありました。まずこれ、神曲地獄編というね、アリチノという悪魔をね、模しています。これで、最初の横断歩道のやつはレザーボードックスです。スーツ姿で。これ悪魔の生贄です。はい。で、これパルプフィクションで、はい。これサドカンドカイコで、はい。ノーカントリーで、これが、ワンサポンアタイムは、ハリウッドで、アタックオブザキラートマトですね。で、最後、キャーってなってるのがジョー幽霊です。で、天使が座ってたのはジェイコブスラダーです。で、コンスタンティンがなって、みたいな。で、ビックリボスキーが今なって、はい。で、一回これ落ち着くんですよね、オマージュが。あ、そっか、パワーの3が出たのが、このソー、ラブ&サンダーですね。はい、ここで一旦落ち着くんですよね、オマージュが。ここはオマージュじゃないですけど、寄生虫のロイコクロリディウムが出てくるんですよね。そう。あ、マキモさんね、額打たれましたからね、前回。はい、で、こっから、まあ、そのチェーンソーで悪魔から、の額からこう飛び出てくるところが、今から来るのが、新世紀エヴァンゲリオン。これが新世紀エヴァンゲリオンです。そして金の玉が出てくるのこれファイトクラブなんですよね、映画のね。はい。で、この金の玉の後に爆発がするんですけど、これが、藤本タツキ先生の短編集「さよならエリ」からのオマージュです。はい。で、ここが風刺画の本を読む人と本を読まない人では見える世界が全く違う、使われておるといった感じでございます。はい。ということで、毎回やっております。オマージュ発表です。爪を犠牲にした、沢渡さん。うん。おお。アキくんがちょっと昇進でぼーっとしてますね。で、沢渡と侍ソードは、二人だけの単独行動ではなく、組織があるということですね。トランシーバーを見るからに。うん。うわあ、強えけどね。でも、チェンソーマンとこのサムライソードはすごく似てますよね。もう一回言いますけど、サムライソードのオマージュは、ヘルボーイのクロエネンというキャラクターから、もう見た目からして、
オマージュしてることがわかります。冷静に考えたらね、半分以上はデンジの体ですよね、外見は。めちゃくちゃ悪人みたいなことしてますよ。相手の仲間を人質にするっていう。逆の構図になってます。で、仲間を人質取られたら、そう、侍僧が座ったふりして超スピードで、これ全くもって、でな、侍僧は仲間ごと切ると。どっちもひどいね。チェーンソーマンの首ってそのワイヤーの連なりでできてるんですよね。面白い。首元に刺さってるんですよね、刀が、構図としては。はい。そしてサムライソードの素の人間の時の顔が出てきました。まあ先週もね、出ましたけれども。うん、デビルハンター撃たれてるんですよ。アライちゃん、アラカ、アライさん。で、コベニちゃんだけが助かってるっていうね。だって、ね、いましたよね、隣に。はい、マキマさん完全に撃たれてますからね、新幹線で。明らかに額に穴が開いてましたから。振り返ったらマキマさんが立ってると。え、さっき脳天貫いてますよね、と。なのに、大丈夫と。マキマさんの底知れない恐怖ですよね。犬塚牙みたいにここの鼻の上に傷がついている兄弟、兄弟というか二人です。えぐー、はあ、乗客たちが悲鳴混じりに出てきました。そしてマキマさんが登場です。かっこいいな。こう、なんかひょうひょうとしてる恋ってのも怖いですね。怖っ。うわー、嘘をついた。私は撃たれなかったっていう嘘をついた。そうやって全てをね、関わってる人を滅して証拠隠滅してきたんでしょうね、多分。っていうのが伝わってきますね、マキマさんの。底知れねえ恐怖。そしてマキマさんはどこへ行く、そのまま。京都の。ああ、そうか、京都のイントネーションだ。うわ、なんかいいな、この絵と声の感じ。坂道多いのかな、京都。まあどっか多分モデルしてるんでしょうね。わざわざこれ坂道に書く必要性がないもん。まあ原作でそうなのかもしれないですけれども、ちょっと覚えてないですね、その この構図が坂道だったかどうかっていう。うん。お、神社を貸し切るというふうに言いました。ここからね、オマージュポイントですよ、とある映画の。はい、護送車が
動いております。囚人服を着た人たちがとにかくパンを食べさせてもらってますね。多分好きに自由に食事してるんでしょうね、これ。とある神社で牧間さんが着替えております。綺麗な服です。ちょっとね、一瞬だけ手離すかもしれないです。さあ、護送車から来たは囚人服っぽい人ですね。犯罪者ですよね、多分きっと。犯罪者数人が連れられてます。そして神社に来ます。牧間がいる神社に来ました。一方、侍ソードはいいね、いい動き方すんな、この人の動き方。マッパーさんすごい。しばらく戦えねえんだ、侍ソード。変な感じって言ってますね。はい、潰れました。侍ソードの横にいる仲間が一匹潰れました。一人急に潰れました、上から下に。はい、ここオマージュポイントです。実はですね、伊藤潤二さんという階段を描く漫画家いますよね。その階段、潰れる段と書いて階段っていう漫画があるんですけども、その潰れ方と非常に似てるんですよ。はい、トランシーバー相手も潰れました、上から下に。この潰れ方、伊藤潤二漫画の階段、潰れる段と書いて階段かな。遠隔攻撃を牧間さんがしてるということですね、あの女ということ。そして京都の牧間さんが戻ってきます。東京京都で攻撃、そしてこういう手です。牧間さんこうしてます、京都の神社で。そして犯罪者たちは目隠しをされて、白い服着せられてます。そしてこうしてますね。あー、仲間も目隠しなんだ。牧間さんの内閣官房長官直属のデビルハンター、契約している仲間を知ることを許されないために仲間にも目隠しをしていると。そして犯罪者たちが並んでる。この儀式もオマージュです。三島修造と言いなさいと言いました。三島修造、多分これは潰す相手方の名前です。そしてこうしました。で、こうして、こうしましたね。はい、でもうしましたね。はい、これで東京にいる、練馬にいる三島修造は潰れました。と同時に、今三島修造といって犯罪者も倒れました。つまり牧間さんの井上隆と言いなさいと言ってます。はい、井上隆と言いました、犯罪者。するとこの言った犯罪者もあれ言っちゃうし、井上隆さん、東京の井上隆さんも潰れるという遠隔攻撃、最強です。これ名前言わせるだけでっていうね。なので練馬でバンバン逃げても意味がないと。こうしてます。牧間さんはこう手ですりつぶすだけで潰れると。最強すぎます。ちなみにこの儀式、京都の方のオマージュはですね、
ナ・ホンジン監督で韓国映画のコクソンっていう映画ですね。の、構図にまるっきり一緒なので、こちらもコクソンのとある儀式と同じ構図です。犯罪者。まあ、何人かが白い服で、目隠しされて並んでるっていう構図。これは、コクソンという映画から来ています。そして、潰れる描写っていうのは、伊藤潤二さんの、階段。あれ、階段って読むのかな？潰れる段って書いて階段から来てます。ちなみにその階段の内容で言うと、まあ、南米のジャングルに行った人たちがね、そこで持ち帰った蜜、その蜜を舐めた人が次々に潰れていくっていう、漫画なんですよ。そこの潰れ方とオマージュが似ていますということです。はい、こういったね、掘り下げなんていうことをしてる人はなかなかいらっしゃらないと思うんでね、普通には見てたら全くわからないようなオマージュを説明させていただきました。いつか、チェーンソーマンのオマージュっていうものすべてまとめて動画にするのでね、楽しみにしていただけたらと思います。よいしょ。おお、小紅ちゃんだけが立っています。おばあさんがね、まあ、敵だったんです。扮して。で、新井さんを撃つと。ああ、首打たれてその後、頭打たれてるんですね。コベリちゃんを守るためですかね。早速、新井さん、抜けましたね。で、それを見た、コベリちゃんが、対応したっぽいっすね。かわいいね、けど。包丁持ってます。銃撃犯を見つけた、コベリちゃん。はい、爪が消えたんで、爪をまた沢渡さんが一個犠牲にして、蛇の悪魔をやるんですけど、もう小紅ちゃんの身体能力えぐくて、蛇を余裕で避けてます。で、スッと包丁で、サムライソードの腕を切りました。で、落ちてきた拳銃を後ろ向きでキャッチして小紅ちゃん撃ちまして、そして、チェーンソーマンは不死身だから、そいつを、縦にして、コベニちゃん。えぐすぎるほど身体能力があると。実はコベニちゃんめちゃくちゃ強かったと。はい、そして冷静に拳銃を扱ってます。そう、戦闘力に評価されてコベニちゃんはデビルハンターに入ったようです。ずっと照準のように狙ってますね。なんかスイッチ入ったように。コベニちゃん。そう、つまりコベニちゃんは強かったんですね。あ、この間は殺そうとしてごめんねとチェーンソーマンに言ってます。笑い出した。自分で殺そうとしてごめんってなんだそれって笑い出しましたぐらいにおかしくなってます。だってそうですよね、仲間が目の前で新井さんが撃たれたんだから、しかも自分を守って、ちょっとおかしくなっちゃってます。そう、この後おばあちゃんをどう倒したかは描かれてない。灰になっちゃってる。あ、描かれます。うーわ、強っ。冷静。コベニちゃんすご。相手のおばあちゃんの拳銃を後ろから奪って自分で撃たせるっていう身体能力。ああ、笑ってるわ、コベニちゃん。もうダメだ。この仕事してたらおかしくなると言ってますね。ああ、姫の先輩に会ったら辞めるって言おうって言ってますね。でもこれ前のね、飲み会の時も今日の仕事終わったら辞めるって言おうっつって続けてるんですよ。だからもう小紅ちゃん異様なんですよね。この何か明らかに一個秘密があるんですよね。気になります。まどかくん。デビルハンターの特異1か2か3か4か。あ、
ああ、なるほど。人外以外は全部やられちゃったと。これも銃の悪魔関わってる。というか、この人も傷あるじゃん。顔に。何かな？ただ東京の人、あ、でもさ、全員傷あるもんな、言うて。だからもう、あ、コアンタイマー得意4課を巻きまさの式に置くと。そっか、姫野先輩だって怪我もあるし、アキ君だってあるもんね、傷。それそうか。なのに、巻きまさんだけが無傷と。で、まどか君、辞めると。なるほど。賢明でしょう。なるほど。ああ、うまいな、牧間さん。一般市民になった瞬間だから、一般市民に情報は漏洩できないと。なんて、おしゃれでかっこよくて。で、ここの後ろについてく二人は、黒瀬くんと天童さんは、ものすごく不安だろうな。この人についてっていいのかって。いや、内容がすごいな、今週。これ30分？普通にボソボソ喋ってる。はい、エンディング入りました。いやー、内容ですごかったですね。さあ、今回のエンディング誰かっていうところですけれども、これ明らかに僕大好きな人の声が聞こえてきます。これ多分エメさんだ、多分だよね。いや、もう絶対エメさんだ。僕ってエメさんの大ファンなんですけれども、もう5年前ぐらいから。もっとか。いや、いいな。初めて聞くエメさんの曲。なるほどね。いや、これ聞きたいな。ここでエメさんなんだ。はい、エメと書いてますね。エメさん、ディープダウンというタイトルらしいです。やっぱり歯当たりに苦戦中流れてましたね。はい、すりつぶした。牧間さんが今すりつぶしました。そう、こういうちょっと夜、闇の部分、夜の部分っていうのをの歌っていうのが、実はフェイトとかでね、すごい、なんか普通ズーンと暗いだけじゃないですか。これはなんか暗くありつつも美しく作品にできるのがエメさんなんですよね。だから、ほの暗くも美しいみたいな曲っていうのをエメさん作られるから、すごいんですよね。ただその落ちるとか、ただ暗いとかだけじゃないっていうのは、本当に今回もこの曲ものすごく感じましたね。はい、ということで、まあ、改めて、感想を言いますと、いやー、牧間さんの能力というものの、一端を見ましたね。京都にいても東京練馬の敵を、名前を知ってるだけですりつぶすことができると。こう手をこうするだけで、もう明らかに脅威ですよね。もうただこれをどんな悪魔の能力かとまではもう全くもってわからないといった状態で、その代わりしっかりとした準備、儀式っていうものが必要だっていうことはわかるけれども、まあ、そういうことですよね。さらにこの犯罪者を選んでるってことは、まあ、この作品内の話ね、僕の考えではなく、この作品内における、考え方、まあ、牧間さんの考え方としては、一般の人よりは命が、つまり命を懸けていいという判断をしてるということですよね、この作品内の牧間さんは。
だから犯罪者をスッと呼んで護送車連れてきて、多分ね、もう決まってるんでしょうね、多分そういった刑が。その人たちを呼んで、最後の食事をパンとか食べさせて、そういう細かい描写もちゃんとやって、自由にパンとか食べさせて、で、神社に来させて、白い服着させて、目隠しをされて、一列に道を挟んで座らせてと。で、名前呼ばせたら、その名前の該当者は潰れるといった能力ということが分かりますね。で、ここのオマージュポイントなんですけども、まずこの潰れ方っていうのは、まあ、伊藤潤二先生、そうですね、例えば、まあ、チェーンソーマンの2巻の話なんですけど、魚の悪魔がいるんですよね。そう、魚の悪魔っていうのは伊藤潤二先生の魚っていう漫画、こちら有名なんですけれども、いい作品、名作として。この魚の怪魚っていう魚を元ネタにしてるっていうことは、まあ、言われてまして、はい。で、この潰れ方に関しては、先ほど言いました南米のジャングルの方から持ち帰られた蜜を舐めてしまった人は、蜜を舐めた人間がことごとく、まあ、何かに潰されるといった漫画、怪談という伊藤潤二先生の漫画がありまして、そこの潰れ方と酷似しているというところです。そこもオマージュしてて、伊藤潤二先生のことを藤本敦樹先生は好きですからね。で、あの儀式の構図っていうのは、な本陣監督の韓国映画、コクソンという映画の構図にもまるっきり似てるので、そちらからオマージュをしているといった話でございまして、な本陣監督作品も、藤本敦樹先生大好きということでございます。ちごさん、こんばんは。こんばんは。ナビのハガキ書きながら聞いてました。ありがとうね。いつも聞いてくれてるよね、きっと。ありがとうね。コメできず申し訳ありませんでした。いえいえ、大丈夫ですよ。全然全然。ありがとう。そういう人もいらっしゃいますんでね、いっぱい。ありがとうございます。ちょっと待って。OKOK。ありがとうございます。よいしょ。といった感じでお知らせいきたいと思います。そうですね。白夜書房で刊行される懸賞ナビですね。そちらの方で僕たち畑子連載を持っております。今号がですね、目白大学の長崎先生にですね、マーケティング学から見る懸賞というものをね、面白、そしてためになる授業を聞かせていただいておりますのでね、ぜひマーケティング学から見る懸賞というのをね、皆さんも、見てみたらね、新しい発見とか、まあ、いわゆる企業側がなぜキャンペーンを打つのかといった話とかも分かりますので、ぜひ見ていただいて。で、白夜書房のナビさんに、感想はがき書いてくれると、形になりますので、ぜひね、背中を押していただけたらと思います。その他にも、ネットフリックスで実写版鋼の錬金術師の最後の錬成に、木下のみですが出ております。アルフォンス・エルリックという主役級のキャラクターの死人の扉の奥にいる本当の体というものがあるんですけども、本当の体の、首から下役は CG で僕がやっております。ぜひチェックしていただけたらと思います。そして、昨日ゴールしましたけれども、相方が、水と乾パンと当選石しか食べてはいけない当選生活4で昨日ゴールしました。そちらのね、動画アーカイブから見ていただけたらと思います。そしてこの2の時のね、2年前の当選生活がですね、日記帳になりまして、そちらの方の本がね、出ております。 Amazon Kindle の方で、裸月光の1ヶ月当選生活と調べていただけたら出ると思います。ぜひチェックしていただけたらと思います。その他にもね、相方にはちょっと検証の方に力をね、もうちょっと注いでいこうっていう話をしておりまして、何か動きがあるかなとは思います。といった感じでございます。この後ツイートしますので、ね、こういった興奮をね、してしまいましたけれども、ぜひぜひツイッターの方反応いただけたらと思います。で、これアーカイブで見てくれる、もう100人近くいつもなってくるんでね、見てくださる方、本当にありがとうございます。伝わっておりますんでね。そしてね、リアルタイムでコメくれる方もめちゃくちゃ助かっております。ありがとうございます。はい。といった感じで、終わろうかにゃーん。あ、ジーゴさん、いろんな発見がありました。あ、本当、見てくれたんだ。ありがとうね。お正月までかからなくてよかったです。本当だよね。喜んでくれてありがとうね。ツイッターでもメッセージくれて、本当に嬉しかったです。まあ、いろいろ考えた挙句、ああいう形になってしまったんですけれども、まあ、あれが一番いい出し方だったかなと思います。ゴールの向かい方としては。ただ、黒田君はちょっと塩っぽい反応なんでね。まあ、その中でも、まあ、できるだけリアクションを取らせたかったんで。きちんと、ああいうエンターテインメントさせていただきました、昨日は。配信ありがとうございました。いえ、こちらこそ見ていただきありがとうございました。それでは終わりたいと思います。いや、来週も気になりますね。こっからどうなるか、チェーンソーマン第10話です。残り10、11、12話で3話となっております、チェーンソーマン。このまま、楽しみたいと思います。じゃあ、
皆さん、アーカイブの人も、生配信の人も、じゃあね、バイバーイ。